すごい。ちょっと待って、意識高いよ、それ。見てます。カメラさんがあのすごい声も入ってくる。はい、入ります。で、今回はね、いつものワンドリー TV とはちょっと違うんですよね。そうなんですよね。プープジールームって今までもサリさんと一緒にねやってたやつのちょっとニューバージョンをやります。どんなことしていくんですか？うん、これはですね、あの、はい、私がそのほら、あ、そう。あのワンダリはあのバスケを頑張ってこうね上手くなっていくっていうでいろんな選手とかと一緒にっていう感じのバスケットのやつなんですけど、これは本当にあの女性の頑張ってる人たちにちょっと私がいろいろ教えてもらってこう刺激受けてちょっと成長したいなっていう趣旨のものです。私も社長になったので、社長になったのでね、そう、起業してちょっと頑張ってよ、社長もうどんどん入ってくる、まだ紹介してないのにどんどん入ってくるあのちゃんと社会人としても女性としても成長しよう的な、そしてバスケットに還元していこうみたいな、うん、そんな企画でございます。なるほど、はい、じゃあさっきから声でちょっと出演されてますが、そうですね、はい、早速今回のゲストさんについて紹介をまずお願いします。はい、あのゲスト1人目ですね、アンナさんです。習慣病予防のと健康の大切さ、あとは運動の大切さを伝える活動をしています。インスタグラムでは今約10万人、あとはヤフージャパンでと動画クリエイターとしても動画を配信していたりと YouTube だったり SNS を通じてと運動を習慣にしていこうっていうのを伝えている一児のママです。素晴らしいですが、もう元々あのちょっと仲良しみたいなところもそうね、ということで今日はアンナさんにちょっといろいろ私が聞きたいこととか聞きながら勉強したいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと説明、ここの説明するとここです。今このお貸しいただいていることはこのスポーティーコーヒーさんです。私がお世話になっているアクターっていうねバスケットボールブランドブランドの系列っていうの、これ直営で、あのコーヒーを売りながらアクターのウェアも売ってるおしゃれなカフェとなっております。皆様、はい、ぜひ来てください。じゃあ早速ですけれども、まず最初やっぱトレーナーになったきっかけから教えてもらっていいでしょうか？はい、トレーナーになったきっかけは、そもそも私運動が嫌いで運動が苦手なフィットネストレーナーとして運動をされてるんです。運動が苦手でトレーナーよってすごいですよね。そう、1回病気をしてしまって20代前半で、うん、気がついたら病気になっちゃっていて、でその時に初めて当たり前の健康ってすごく大事だし、なんか健康でいるっていうのが急になくなることがあるんだなっていうその怖さも知れたんですよ。病気もちょっと結構危ない。あ、でもうつ病とか摂食障害、まあ、なんかみんな一回ダイエットしたら失敗するじゃないですか、はいはい、あれが本当うつ病から入っちゃって食べれなくなっちゃって、へ、今よりも10キロ以上痩せてて、今よりやばい、ね、骨じゃん骨だよ。なんかお姉ちゃんからしたらやっぱり心配だし、うん、健康になってもらいたいっていう気持ちが強かったから、それもあってお姉ちゃんは
先にトレーナーになってくれたのも一つあるんだけれども、うん、妊娠できないって言われてた体が妊娠できるぐらいの本当出産もできるしママにもなれたのはやっぱり運動と筋トレのおかげって思ってるから、なんか健康のための運動習慣をっていうのでずっと伝え続けてる。運動嫌い人いっぱいいるじゃないですか、うん、自分がそうだったから気持ちわかるから、うんうん、それでもできるようなのっていうことですよね。あちらの方も運動嫌いですね、うん、はい、ないけないで、そのお子さんができてからお仕事ってずっと今もやってるじゃないですか、うん、大変じゃないですか。私もすごい気になってるんですよ、そこ子供できたら。そう、私の場合は逆にやっぱ守るものができたし、うん、確かにその自分の時間がその家族の時間に変わっちゃうけれども、なんか時間の使い方が逆に上手くなった。この子がいたらこの子のわがままは聞いてあげなきゃいけないというか、うん、親になった以上はなんか見てあげたいし、ましてやなんか私は子供生まれないってもう諦めてたところでできた子だから。そう、え、だってちゃんと料理もされてますもんね。します、します。それで仕事もちゃんとできてるから、それもやっぱ運動を習慣にしたことによって、なんか時間ができない、運動するのにさ時間がないからとか忙しいからっていろんな言い訳がしやすいんだけれども、結局それってただ単になんかもう自分はできないって決めつけちゃってたから、うん、多分ただ単に時間の使い方ができなかっただけで、これをもうやろうって決めたら多分そのための時間は全然作れちゃう。まあ、そうですよね、やろうと思ったらやるしかないですもんね、どっかで。そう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 、どっかでね。筋トレをして筋肉がついたら疲れない体になるんだっていうのが分かったから、そのための筋トレをしています。え、じゃあアンナさんはいろいろ時間ない中で毎日なんか欠かさずやってる習慣とかありますか？一応朝起きて必ず、うん、朝起きたらストレッチして、なんかヒップリフトっていうお尻を上げて下げるだけの寝たままできる、うんうんうん、あれだけは必ず。絶対起きてストレッチしてからそれやって活動し始めるみたいな。活動していろいろ用意してから自分の時間としてトレーニングを始めるんだけど、そのトレーニングもなんかストレッチとか体幹トレーニングだけ、ほんと5分とかで終わるようなものを、1回やってる。筋トレはその朝起きたヒップリフトだけだけ、うん、なるほど、うん、もうそのハードル下げておいて、そうそうそう、それをとりあえず毎日やるみたいな感じ。やれない時もあるよ。まおちゃんは毎日欠かさずやってることは？いやでも私もストレッチはしてます。お風呂めっちゃ長いから私使うんですよ。毎日絶対お風呂入ってて2時間ぐらいとか入ってる時もある。でまあ柔らかくなってるから多分体が、その間に寝る前にストレッチして。マジ硬いですよ、そんなんずっとやってんのに硬いですよもうだって習慣になったら勝ちですもんね。もうそうそうそう、だからもう、うん、休んでもいいっていうのが、うんうん、絶対だから休んでもいい、休んでもいい、だって習慣だから休んでも必ずまたやるから、うんうん、あ、わかりました。そのやめると休むは違うよって、うん、そう、なんかもういいやとか諦めちゃってやらないのはもったいない、うん、休むんだったらいいけど、なるほど、そうそうそう、モチベーションとかっていうのは特にもあるって感じじゃないんですよね。もう自然にやってるって感じなんですよ。そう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 、だからなんかよくモチベーションが上がりませんっていうのはあると思うんだけど、多分運動が当たり前になっちゃえば、多分息を吸うとか朝起きたら歯磨くとか、うんうんうん、それぐらい生活の中の一部になっちゃってるから。確かに。でもそこまで最初は嫌じゃなかったですか？でもそこはちょっと頑張ってみてそうなったって感じですか？最初その腹圧って私必ず言ってるんだけど、うんうん、腹圧が大事ってそのトレーナーになる時に学んでからは、ふって腹圧入れてから座るとか、うん、自分が座ってる時にあ今背中丸くなってるなと思ったらグッと入れるとか、うん、それぐらいのその腹圧っていうのをずっと続けてたら、うん、習慣になって、そしてやっぱお腹の腹圧入れるだけでもやっぱ変わってくるんですよ。分かる分かる。お腹の感じが、うん、できなくて当たり前、うん、ね、できたらラッキーぐらいな、うん、できなくて当たり前、ね、できたらラッキーぐらいな、やれた自分が偉いみたいな。ほんとそれぐらいちっちゃくしておかないと、多分モチベーションはそんな気の持ちだから
なかなか上がらない。そのトレーナーさんだからその、うん、体に気をつけてると思うんですけど、食事ってどんなことを気をつけてますか？うん、なんかトレーナーになる前はその食事でダメになってるから、体が食べないっていう選択肢を選んじゃってて、うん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 、痩せたいから食べなかったんですか？とか最初はそのなんか見た目を気にしちゃって食べなくなっちゃって、そこからほんと全部食べれなくなっちゃったんだけど、辛い。そうでも元々はめっちゃ食べるの好きだから、うん、辛いですね。 そしたらなんかもう今はもういろいろ経験した上でちゃんと食べる、ちゃんと食べるは私も絶対食べないの嫌だから食べるんだけど、どれをどのタイミングで何を食べるのがいいのかとか、いろんなトレーナーさんは言い方変わるかもしれないけど、私はやっぱ朝昼晩ちゃんと食べるし、ただ変なものは食べない。例えば添加物とかカップラーメンとか、コンビニのパンとかは昔当たり前に食べてたけど、やっぱコンビニのパンがあるんだよねめっちゃ美味しいんだけど、そう手軽なんだけど、パンを買うならそれパン屋さんとかだったらまだいいみたいな、まだいいかなって思う。生成されたものはあんま取らないようにしてて、結局栄養価がなくなっちゃってるから。でもいい小麦は全然ちゃんと食べた方がいいって。だってオートミール食べる人ってその栄養価が高いからなんだって。五大栄養素を理解した上でちゃんと栄養になるものを取る。じゃあそあんまりそのお菓子とかそういうのは食べないんですか？やっぱそう、もともと私があんまり甘いものが好きじゃないっていうのもあるんだけれども、うん、どうしても食べたいんだったらもう食べた分は動くし、どっちの道を選ぶかは、そうですよね、選択肢がちゃんといろいろあって選択できるのは自分だから、はい、選択できるのは自分だから。アンナさんの1日の例挙げてもらっていいですか？朝、昼、晩。プロテインとなんかビタミン系の飲み物を飲んでて、タンパク質とビタミン、ミネラルを取る。なんか酵素だったり、なるほどなるほど、なんか青汁みたいなのがあって、はいはいはい、そういうのを飲んで、で運動した後に朝ごはんを食べて、朝ごはんはなんか今日は普通にフランスパン、ちゃんと作ってもらったフランスパンに納豆とチーズでトーストにしたものとか、あとは必ず野菜も取るようにしてるから、ブロッコリーとかかぼちゃとか、そんな。お昼はね、子供がラーメンが食べたいっていうから、ラーメンか、ちゃんと生の麺のラーメンを作ったけど、私はそのラーメンの上の具だけを食べる。へぇー、ちょっとすごい、ちょっと待って、意識高いよそれ。違う違う、まあ、夜はお酒飲むんで。あ、ですよね、めっちゃ飲むんで。めっちゃお酒飲むんですよねそれはすごいね、逆に。確かに炭水化物はなるべく取らない、ちゃんとあのアルコールを分解できるようなもの。何ですか、何ですかそれ。なんだろう、ある程度の脂質と、あとビタミン系のものを食べる。本当簡単な話、野菜とか、キノコとか、あとは体にとどまりにくい油、とかカツオとか。カツオ、そう、なんか刺身の油は全然いいから。そういうことか。そう、唐揚げの油はサラダ油だからあんまりおすすめしてなくて、そういう食べ物っていうか動物系とかの油は取るようにしてる。なるほどな。あんまじゃあ炭水化物あんま食べてないですね、朝ぐらいですね。そう、だってお酒めっちゃ飲むからなるほどね。私はお酒飲まないから、でも炭水化物大好きだから、うん、そこですよね。だから人によってやっぱ食べたいもの違うじゃないですか。そう、ご飯食べたいんだよな。でもいいと思う。だからで、ただ単にその味付けをこってりしたものを、じゃなくするとか、食べたならその分何かを調節する。そうですよね、そういうことですよ。食べるもので体はできてるっていうのをすごく感じてるから、間違いない。食べるものからまずは変えられるんじゃないかなって思ってます。選びます、はい、頑張って、いいものばっかそれが一番大変大事ですね。大事ですよね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとマジで首で欲しいのと、一問も本当に伝えづらいんですよ。バスケとか関係ないあんまいやでもバスケしてる人で多いのがやっぱ寸胴になりがちなのか、太ももの前が張っちゃう、うん、ここが張っちゃってここが弱いのは結構多いから、肘の膝がグーッと押して、はい、一緒の膝